で音楽を聴く方たくさんいらっしゃるんですが、こうしてですね、生で迫力ある演奏を聴くというのは、なんか心にこうズキンズキンというですね、音楽のそのなんていうか、なんていうんでしょうかね、その迫力が伝わってきて最高ですね。もちろんあの CD でもいいんですけどもね、やっぱりこちらの方というのも独特のものがありますよね。きっと皆さん方も満足された方いらっしゃるんじゃないでしょうかね。大津市消防音楽隊の皆さん方、本当にありがとうございました。もう一度拍手を差し上げてください。どうもありがとうございました。ありがとうございました。あの、ありがとうございました。実はですね、そちらの入り口近くで即興だと思われるんですが、瀬田にお住まい、瀬田出身の画家寺田実先生、作曲家の先生ともいらっしゃるんですが、まあ本当はあの本業といいましょうか、メインは画家でいらっしゃるんですが、即興で絵を描いていただいたんですか。今のこの瀬田のこの模様を、さっきから何かこうしてらっしゃいましたね。何をしてらっしゃるのかと思ったら、すごい。寺田先生、もしよろしかったらちょっとこっち来ていただいて。見事に、こう、石柱の、この地の、ちょっと見えないですね。もしよかったら、こっち持ってくることできます。さすが画家の先生でございますが、見事にお書きいただきました。そのですね、お入れ直しを済ませました瀬田の唐橋という瀬田山、瀬田地区、石山地区じゃなくて瀬田地区と、それからそちらの方の、まあ、お寺さんなんかもたくさんありますが、その模様、これは見事ですね。いいですか。今瞬時にですよ。割り箸と墨だけで描かれたそうです。手が、いやいや、手が真っ黒で白紙したら偉いです。これは見事なもんですね。よかったらまた後ほどお時間があればまじまじと。1枚500円で。1500円でもらえるんですか。ほんまですかやな。たくさんの方々くれくれ言われますよ。これは見事なものです。よろしかったらまた近くで見てくださいね。はい、ありがとうございました。この夕暮れ迫る、なんと見えない湖面を渡ります、本当に爽やかな風を頬に受けて、よろしければまだまだ時間あると思いますからね、ゆっくりとこの風情を心ゆくまで今日は楽しんでください。瀬戸の唐橋の改修修復行事一部二部、これは二部なんですが、一部二部これで全て終わらせていただきたいと思います。音楽隊の皆さん本当にありがとうございました。お越しいただいた皆さん本当にありがとうございました。お時間があればゆっくりとくつろいでいただいて、素敵な光景をご覧になっていただきたいと思います。では修復工事、の完成記念セレモニー二部をこれをもちまして終わらせていただきます。どうも皆さんありがとうございました。ありがとうございました。